ストレート 1-2 塁間、追いついた追いついた鈴木大地、ナイスプレー。これは守備で鈴木大地好プレーが見られました。この瀬戸際の踏ん張り、勝ち越しを許しましたが、しっかりとここは増田の投球、そして鈴木大地のこのギリギリのプレー守り。一塁アウト、伊藤もヘッドスライディングしたんですが一塁アウト。オリックスここは点が取れませんでした。セカンド藤田素晴らしい守備でした。いやーこうヒットと思ったんですがね、加藤さん、これは助かりましたよ、藤田に大感謝ですよ。感謝ですね、同点というケースがあります。プロ21年目、レフトの前に落ちました。岡田がホームへ帰ってくる。バックホームサルホームの岡田、クロスプレー、タッチは同点タイムリー。さすがは福浦です。代打福浦同点タイムリーヒット、3-3、追いつきました。9回の裏、ファンがみんなここで総出しになりました。千葉ロッテマリーンズ、さすがの福浦、レッド戦へ。まあさすがですよね。ツーストライク、比嘉勝負球、三塁線ヘルマンボールを取る、一塁送球どうだ、間に合った、一塁アウト。今度はヘルマンのビッグプレー、ヘルマンがよくボールを抑えました。ここは守りでヘルマンが救います。そのシーン取り込んで、ここから取って一塁送球、ナイスプレーですよ、ね、はい、9回の表イーグルスは満塁まで攻めたんですが、あと1点が取れませんでした。のロッテ戦の被打率は2割飛んで3厘、バットの根っこで打ち上げたショートの後方、ずっと帽子を飛ばして今宮、追っていくが、ファーストチャンスで取ったか、取った、取りました。いやー、ね、今のこれはすごいプレーが出ました。いきなり良く取りましたね。本当だ、すごい、フェアフライでしょ今、フェアフライですよ、ね、これ取れなかったらもう長打です。ここまで追ってって掴んだ人はそこは見ないですね。いやすごい、有藤さんも大学時代はショートですが、いや僕らのショートは飛んできて、これは飛んできた一塁よ